番乗り場17時31分発快速姫路ホーム網走行きが12両参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場電車が参ります。ご注意ください。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場電車が参ります。ご注意ください。